どうも、つぶです。今日は、マスク警察やマスクに関してね、クレームを入れてくるバカどもについてお話ししたいと思います。まあ私もですね、人混みのある場所とかは、まあ、ちゃんとマスクはつけるべきだとは思います。ただ、外とかね、ちゃんと人と十分な距離を保てる場所では僕は別につけなくてもいいとは思います。っていうのも、まあ今ね、熱中症、とても怖いですよね。猛暑日が続いておりまして、今月、8月、東京では、熱中症の死者数の方が、コロナの死者数より断然多いです。なんで、まあ国もね、厚生労働省も、そういった場所では適宜マスクを外すようにっていうふうに言ってるんですよね。だからマスク警察とか言ってますけど、そもそも警察って、国のルールとかね、国が決めたルールを乱しているもの、守らないものに対して、まあ、警察は、おいっつって動くわけですよね。まずお前らマスク警察もねえし、ただの、クソな価値観の押し付けだし、まあ僕は一番ね、結局、そういったマスクをしなきゃいけない風潮になる、流れになるのが、ものすごく害悪だと思うんですよね。もう本当にね、よくね、ウイルスより人間の方が怖いって言いますけど、僕は本当にウイルスよりお前ら の, そのマスク警察の方がマジで怖いです。お前らのその多分ね、お前らって多分ね、良かれと思ってもちろんやってると思うんですよ。それはまあね、良かれと思ってやってんでしょ。正義感というかね、多分大げさに言うと、まあこの世界のためにね、命を守るためにお前らはマスク警察として活動してると思うんですよね。いや、お前らって本当に命を守る方向には、方向とは逆に言ってますからね。今って本当に熱中症の方が危ないですからね。そうやって外でね、仕事してる人とか、そういう人たちに圧力をかけてるんですよ。彼らが熱中症になったらお前ら責任取るんですか？っていうことだと思うんですよね。僕は本当に、マスク警察に関しては、本当許せません。本当に害悪でしかありません。だったらまだそのマスクを つける、義務化する条例をね、作れとか、そういう風な運動をすればいいじゃないですか。別に今ね、日本ではね、そういった条例はないですよね。そういった運動してください。せめて、そんだけお前らの信念があるなら。現状お前らは本当に迷惑でしかないし、全然日本のためになってないし、むしろ俺はもう相当マイナスな方向にお前らのせいで進んでいると思います。本当に僕は許せません。まあね、私はね、全く無名でね、こんなこと言っても全く意味がないのがね、非常に残念です。ただまあ見てくれた方、ぜひともね、反対意見でもいいですので、シェアしてくれれば嬉しいですし、まあ、いろんなね、意見を聞きたいです。ういっす。